皆さんこんにちは。アイズ・イン・ワンダーランドのアリスです。ゆきです。本日は前回の動画でフーカスのアップデートについてお話ししましたが、その続きでイメージプロンプトとさらにコントロールネットのキャニーやデプスに似た機能について紹介します。フーカスはどんどん進化していますね。そうですね。こうして私が動画を作成している間にもどんどんアップデートされていますね。それでは早速イメージプロンプトから見ていきましょう。ところでイメージをプロンプトに使うならステーブルディフュージョン WebUI のコントロールネットに IP アダプターがありますが、何が違うのですか？ホームページにも比較の文章が記載されていますが、ステーブルディフュージョンの IP アダプターはテキストプロンプトを無視する傾向があること、多くのイメージを使用すると画質が悪くなること、生成される画像の多様性が少ないことが問題であるようです。一方でフーカスのイメージプロンプトは画像の質を低下させないことが特徴のようです。実際にステーブルディフュージョン WebUI で IP アダプターを使って確かめてみましょう。コントロールユニット0にドレスを着て立っている女の子、コントロールユニット1にジーンズを履いて座っている女の子を入れます。両方ともコントロールウェイトを 0.5 としておきます。テキストプロンプトは何も入れずに画像を生成します。そうすると画像が劣化していますし、コントロールユニット1の画像の影響が強く出た画像が生成されました。次にコントロールユニットの画像を入れ替えてみましょう。コントロールユニット0にジーンズを履いて座っている女の子、コントロールユニット1にドレスを着て立っている女の子を入れます。先ほどと同じ設定でジェネレート。そうすると今度はドレスで立っている女の子に近い画像になりました。つまり生成される画像に強く影響を与えたのはコントロールユニット1の画像ということです。2つの画像マルチコントロールネットで混ぜ合わせるのは結構難しそうですね。そうですね。イメージトゥイメージを使って1つの画像に IP アダプターの影響を与えることはできますが、2つを混ぜるのとはちょっと違うかもしれませんね。次にコントロールネットのユニットを1つだけドレスで立っている女の子だけにして、プロンプトにハロウィーンコスチュームと入れて画像を生成します。できた画像は若干ハロウィーンの感じを出そうとはしていますが、イメージプロンプトの影響がとても強いことがわかります。コントロールウェイト 0.5 でもテキストの影響は少ないですね。ではフーカスのイメージプロンプトを使用してみましょう。このフーカス WebUI はアニメバージョンです。設定は画像サイズを 1024×1024 にしていること以外はチェックポイントも全てデフォルトの状態です。この女の子の画像とハロウィーンのかぼちゃの画像を使ってみましょう。この女の子は私が自作したローラを使用して生成しています。使い方は下のインプットイメージのタブを開いていただき、項目からイメージプロンプトを選択します。そうすると4枚の画像置き場が出現します。ここに画像を入れるだけで OK です。簡単ですね。では女の子の画像とかぼちゃの画像をイメージプロンプトに入れて、テキストには何も入れずに画像を生成してみます。それではジェネレート。1枚の画像はかぼちゃがいませんね。もう1枚にはかぼちゃがありますね。そうですね。1枚目の画像は後ろのオレンジ色の丸いペンダントライトがかぼちゃのイメージから作られているようですね。なるほど。でもイメージプロンプトの影響力は調節できないのですか？当然できますよ。イメージプロンプトの一番下にアドバンスのチェックボックスがありますのでチェックを入れます。そうすると画像置き場の下にストップアットとウェイトの項目が出現します。ウェイトはコントロールネットのコントロールウェイトのようなもので、ストップアットはエンディングコントロールステップと同じで、画像生成ステップのどの時点で効果を中止するかというものであると思います。まずかぼちゃの影響が弱かったので、かぼちゃのウェイトを1にして画像を生成しましょう。ではジェネレート。かぼちゃがたくさん出ましたね。かぼちゃの中の顔も出してほしかったですけど、 AI さんはただのかぼちゃとして認識しているようですね。今度はメイド服ではなくなりましたね。次はメイドの女の子のウェイトも1にしましょう。ではジェネレート。メイドの女の子とかぼちゃの画像が一緒に出るようになりましたね。
このように2枚の画像の要素を強度を調節しながら融合させることができますよ。結構面白いですね。次にストップアットの影響も見ておきましょう。ウェイトを 0.6 に戻してストップアットを1にします。ではジェネレート。最初の画像と同じですね。そうですね。このストップアットはあまり影響力が強くないようですね。主にはウェイトを調節していけば良さそうですね。次に1枚の画像とテキストプロンプトを組み合わせてみましょう。この女の子の画像を残しておいてテキストのプロンプトにハロウィーンパンプキンと入力します。では画像を生成しましょう。ジェネレート。これはテキストのプロンプトが強く影響しているようですね。そうですね。メイド服ではなくなっていますのでイメージプロンプトの影響が弱いかもしれませんね。イメージプロンプトのウェイトを1にしてみましょう。ジェネレート。今度は片方の画像はメイド服とかぼちゃが一緒に出ましたね。今度は少しイメージプロンプトが強すぎた印象ですね。さっきよりは良いですけどね。次にストップアットの効果も見てみましょう。さっき変化がなかったやつですね。テキストのプロンプトとの組み合わせであれば効果が変わるかもしれません。ストップアットを1にしてジェネレート。やっぱり変わりませんでしたね。そうですね。やはりこの場合もウェイトでの調節になりそうですね。では最後にウェイトを 0.8 にして画像を生成しましょう。それではジェネレート。今回は良いですね。今回はメイド服の女の子とハロウィーンのかぼちゃが上手に表現できました。このようにウェイトの微調整で思い通りの画像が出力できるかもしれませんよ。次に4枚の画像を使ってローラの代わりのようなことができるかを検証してみましょう。コンフィ UI で話題になっていた IP アダプターを使ったインスタントローラみたいな試みですね。そうですね。私はコンフィ UI では試していませんがフーカスで同じようなことができるかをやってみましょう。このフリーレンさんの4枚の画像をイメージプロンプトに入れて画像を生成してみます。ウェイトの強さをすべて1にしてテキストのプロンプトは何も入れないでおきましょう。それではジェネレート。服装はかなり似ていますし背景も白で同じですね。髪の毛の色なども良いですがフリーレンではないですね。そうですね。全体の雰囲気はわかりますがフリーレンさんに少しだけ似ている別のキャラクターでしたね。テキストのプロンプトに少しだけフリーレンさんの特徴を記載してみましょう。白いツインテールと緑の目のエルフというプロンプトで画像を生成してみます。ジェネレート。フリーレンではないですね。そうですね。インスタントローラは無理でしたね。画像が4枚では少し少なすぎるのでしょうか。やはりこれはキャラローラを作らないとダメですね。即興でローラを作ってみましたので試してみましょうか。以前に SD1.5 で作ったローラと同じデータセットを使いましたよ。12枚の画像でリム32、アルファ16で2400ステップ学習しました。学習に使った画像は解像度が悪かったのでイメージトゥイメージでデノイジングストレングス 0.1 でアップスケールした画像を使っています。ではまずローラ単独の効果を見てみましょう。イメージプロンプトの画像は消してインプットイメージのタブのチェックも外しておきましょう。ではローラの強度が 0.75 でローラ同士が干渉しないようにデフォルトのローラは 0.25 に弱めておきます。プロンプトは先ほどと同じでトリガーワードのフリーレンだけ追加しておきます。ではこれでジェネレート。しっかりとフリーレンですね。結構良いローラができましたね。ではイメージプロンプトで少し補助してみましょう。ローラの学習で使った画像と先ほどからイメージプロンプトに使用している画像は同じものですがその中の1枚の画像をイメージプロンプトに入れて画像を生成するとどうでしょうか。ジェネレート。やはりよりフリーレンの再現度が高くなりましたね。当然ウェイトの調整などで変わってくると思いますがこのようにローラの効果をアシストする使い方もあるかもしれませんね。ではハロウィーンのかぼちゃも入れてハロウィーンのフリーレンを生成しましょう。いい
ですね。このかぼちゃの画像をイメージプロンプトの画像置き場に入れてウェイトを1にしましょう。これでジェネレート。フリーレンとかぼちゃがいますが、かぼちゃの顔が出なかったですね。フリーレンの足もどこかに行ってしまいましたね。かぼちゃの効果が弱かったのでテキストプロンプトにハロウィーンパンプキンを追加しましょう。これでジェネレート。かぼちゃの顔は出ましたが、フリーレンがかぼちゃを着ている画像になりましたね。結構面白いですね。こんな使い方もありですね。その他にも強度を変えながら色々と生成してみましたが、結構面白かったですよ。かぼちゃの顔がフリーレン風になっている画像もありますね。ふふ、面白いですね。みんなもいろいろな遊び方を考えてね。次に簡単にその他のイメージプロンプトモードも見てみましょう。一つはピラミッドキャニーですね。これは何ですか？ホームページを見ると SDXL は 1024×1024 と解像度が高いために通常のキャニーでは輪郭を十分捉えられないようです。このピラミッドキャニーは複数の解像度でキャニーを行い、その要素をソフトに融合させることで輪郭をうまく捉えることができるようです。なんか難しいですが、なんか良い感じのキャニーということですね。まあそんなところですね。では使ってみましょう。ここからは実写系のフーカスを使っていきましょう。フーカスリアルの WebUI を起動しています。DALL-E 3で生成したこの画像を使いましょう。とんでもなくクオリティの高い画像でステーブルディフュージョンを使う気持ちが動揺しますが、そこは気にせずいきますよ。画像置き場に置いてピラミッドキャニーを選択します。ウェイトなどはデフォルトのままとしますね。プロンプトはハロウィンのコスチュームで床に座っている女の子にします。設定ですが、私がシビタイで配布しているビューティフルガールバージョン2のローラを 0.5 の強度で使用して、デフォルトの SDXL フィルムフォトのローラを 0.1 の強度にしています。このローラのリンクは概要欄に載せておきます。では画像を生成しましょう。ジェネレート。全体の輪郭は非常によく捉えているようですね。そうですね。きっちり輪郭を捉えているというよりは、ふんわりと全体の構図を抑えているような感じでしょうか。でもその分プロンプトに加えたハロウィンの効果もちゃんと出ていますね。フェイスペイントがちょっと怖いです。無理やり介入しているのでやや手の崩れなどは起きやすいですが、十分に使える機能であるという感じですね。もしも姿勢の追従が悪ければストップアットの値を大きくすればより輪郭に追従しましたよ。次に CPDS も見てみましょう。これは何ですか？これはコントラストプリザービングデカラリゼーションストラクチャーの略ですね。つまりは画像のコントラストを保ったまま色をなくして白黒にするという意味ですが、ただ色を取り除くだけではなく人の視覚が捉える遠近感を保つように計算されているようです。何かよくわからないけどすごそうですね。いわゆるコントロールネットのデプスに近い機能ですね。なるほど、デプスと考えれば良いのですね。それで良いと思います。では使ってみましょう。先ほどと同じ画像を使用します。 CPDS を選択してその他はデフォルトの設定でジェネレート。なるほど、全体の輪郭は捉えていますがピラミッドキャニーと比較して手の位置などの体の中の構造はより自由な感じですね。大まかな輪郭と前後関係を捉えているということでしょう。関係ないけどアリスのローラの顔が可愛い。ありがとうございます。さらにイメージプロンプトのモードは3つ一緒に使うことができますよ。せっかくなので全部組み合わせて画像を生成してみましょう。画像置き場の3箇所に同じ画像を入れてそれぞれのモードを選択してウェイトなどはデフォルトのままで画像を生成します。それではジェネレート。かなり元の画像に忠実な構図の画像が生成されましたね。これもなかなか面白い使い方かもしれませんね。さて本日はフーカスのイメージプロンプトについて見てきました。あとフーカスについての追加情報ですが、この動画を作っている最中のアップデートとして
アドバンストのタブにリファイナーのスイッチタイミングを調節できる項目が追加されました。デフォルトはステーブルディフュージョン WebUI と同じで 80% です。ところでアリスはなぜ SD1.5 ではなくて SDXL にこだわっているのですか？それはダリ3が出てきてから強く意識するようになったのですが、一つはプロンプトに対する言語理解にかなり差があると感じるからです。2 girls and 1 boy are standing side by side taking a photo というプロンプトでステーブルディフュージョン WebUI の SD1.5 ステーブルディフュージョン WebUI の SDXL フーカスダリ3でそれぞれ画像を生成して比較してみましょう。プロンプトは2人の女の子と1人の男の子が並んで写真を撮っているというものですね。 SD1.5 のリアル系トレインモデルの代表的な存在であるエピックリアリズムの画像がこちらです。人数がめちゃくちゃですね。並んで立ってはいますがとても多いですね。次が SDXL モデルのリアリスティックストックフォトをステーブルディフュージョン WebUI で使用してみますね。画像がこちらです。先ほどよりはまだ良い感じですが4枚中1枚しか人数が合っていませんね。そうですね。 SD1.5 よりは少しプロンプトの理解が良いでしょうか。次にフーカスでリアリスティックストックフォトを使用した画像がこちらです。設定はデフォルトのままですよ。同じモデルを使っているのにフーカスで生成した方は全部人数や性別が合っていますね。そうなんですよ。ちなみにダリ3で生成した画像がこちらです。やっぱり完璧ですね。写真は古臭いですが人数とかを間違えることはないですね。この差は非常に大きくてテキストの理解の部分では SD1.5 はかなり厳しいことがわかります。当然いろいろな拡張機能を駆使して3人を描くことは難しくないですが、複雑なものを言葉だけで作り出す AI がすでに存在するので、そこにまだ近い SDXL を上手に活用する方法を考えなければと思うのです。ところでなぜフーカスとステーブルディフュージョン WebUI の SDXL に差が出ているのですか？内部のことははっきりわからないです。でも今回の検証は何度やってもフーカスが優れていました。ホームページの記事を見るとヒデュントリックスとしていろいろと記載してありましたが、私にはちょっとよくわかりませんでしたね。でもいろいろな工夫がなされているようです。あとはスタイルのところのフーカス V2 にチェックが入っていると画質や場合によっては構図に関しても自動的にプロンプトを付け足してくれています。フーカスのセッティングの一番下にヒストリーログというところがあるのですが、そこを開いてみましょう。そこにフーカス V2 という項目があり、いろいろなプロンプトが記載されています。自動的にプロンプトを付け加えてくれていますよ。シード値なんかも確認できます。他の理もう一つはやはり解像度ですね。SD1.5 をアップスケールして 1024×1024 にして SDXL やダリ3の画像と比較してみましょう。どんどん拡大しますね。そうすると SDXL やダリ3の画像はピクセルが細かくてほとんど見えないのですが、 SD1.5 はかなり粗いことがわかりますね。やはり学習データが 512×512 というのが少し小さすぎるのかもしれませんね。 VRAM のメモリー消費の問題は大きいですが、やはり SDXL に目を向けていかなければならないと感じます。本日の動画はこの辺りで終わりにしたいと思います。ぜひチャンネル登録といいねボタンをお願いします。由はお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。さようなら。バイバーイ。